こんにちは、上田家です。今回は金沢市にやってまいりました。はい、今日はですねこちらの町をですねスナップしながらプリント作品をね作っていきたいと思います。はい、なので今日1日でこの辺りを撮影して、はい、で今日1日でプリント作品まで作るという流れでやっていきたいと思います。はい、で今回私たちが持ってきたカメラがこちらになります。はい、こちらのニコンの ZFC というねカメラになります。まあ、このクラシカルなね、はい、町と、うん、まあ、相性はいいんじゃないかってことで。確かにそうですね。はい、で今回は私たちだけではなくって、金沢写真部の皆さんにちょっとご協力いただきながらですね、はい、スナップしていきたいと思います。では皆さんよろしくお願いします。よろしくお願いします。どうぞ。ありがとうございます。はい、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、ということで皆さんと和気あいあいねやっていきたいと思いますのでよろしくお願いします。はい、それでは早速、スナップをねしていきたいと思うんですけれども、はい、その前にちょっと上田家がいつもこの作品を撮るときに大切にしていることっていうのをね一言ずつ喋っていきたいと思うんですけど、何かありますか？まあ、僕はですね基本的に、まあ、撮るときも大事、いろんなことをね大事にしますが、やっぱ撮った後のことも考えて、まあ、僕はやっぱりあの写真展とかですね、うん、プリントで展示するっていうのを結構やってるので、やっぱり最終的にプリントした時にどう出るかとかね、どういう紙にしたらいいのかっていうのを結構考えながら、うんうん、撮影をねしています。うんうん、はい、なのでまあ露出感とかもね、そういう最終的にどうするかに合わせて、まあ、例えば取っ手出しだったらもうその場の雰囲気だったり明るさに合わせてですし、逆に老現像するんだったらちょっと抑えめに撮っといて、うん、後で調整してプリントに持っていくみたいな感じで、撮影をねしています。うん、はい、コウさんは？はい、私は、まあ、今回金沢に来ているわけなんですけど、その街の雰囲気っていうのをしっかりと生かしたいなと思うので、絵作りはやっぱり大切にするようにしていますね。はい、なのでこの街並みをどういう雰囲気で表現したら素敵に表現できるかなっていうのをねちょっとやっぱり考えながらカメラの設定はするようにしてます。 で、やっぱりね最終的に展示って言ってたけど組で写真を見せていきたいから、そのできるだけ絵作りも統一しながらね撮影していきたいと思います。はい、これ大野地区っていう場所なんですね。うん、すごいなんか風情のある場所ですね。うん、なんかね、うん、フォトジェニックですよ ね、 すごいね。どういう場所なんですか？あ、元々は、うん、あの北前船船のこう寄港地とか、そこで海鮮問屋とか大きい商人がいっぱいいた、うん、ところで、その物資をこうやり取りする中で、うん、北海道から昆布持ってきたのを、うん、またこうこっちで醤油を作ったりとか輸出するみたいな感じの街だったように聞いてます。なるほど。じゃあこの辺は醤油の蔵が多いのはそういう理由なんですね。うん、なんかあの煙突がいっぱい立ってるんですけど、はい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 、その煙突はあの銭湯かなと思いきや、うん、実はあの醤油を作ってる蔵があるところに煙突があって、昔はもっとたくさん煙突があったって聞いて。へえ、そうなんですね。じゃあいろんなね、あの蔵があったんです ね、 ね。ちょっとその辺も撮りたいですね。そうですね。じゃあスナップしていきましょうかね。はい、あと、はい、船の汽笛がすごい良かった。汽笛、そうだ、はい、確かに。では、はい、撮っていきましょう。はい、それでは早速このあたりスナップしていきたいと思うんですけど、はい、木のね質感がすごい素敵なんですよね。で今からこのあたりをモノクロで撮影していこうと思うんですけど、うん、モノクロってやっぱり色がなくなる分光と影だったりとか、うん、被写体の質感に目が行くような写真に仕上げることができるんですね。なのでまずは被写体の質感をどう引き出していきたいのかっていうのを考えながらね構図を決めていきたいと思います。はい、すごいねこの辺の、うん、木の質感いいですよね。そうなんですよね。ポイントはやっぱり露出、それともいわゆる仕上がり設定的な。そうですね、まずはモノクロの設定にしながらシーンに合わせてねちょっと露出補正も、はい、あのしながらですね撮影していきたいと思います。ではスナップをね今から撮っていくんですけど、何かメインになる被写体を見つけてあげるとやっぱり撮影しやすくなるんですよね。はい、まあ、こんな素敵な場所に来てますけどメインは葉っぱにしたいと思います。すごい金沢まで来た。そうですね、今設定ねモノクロになっているんですけれども、はい、今ちょっと今一瞬だけねかけちゃったんですけど、さっきまで光が当たっていて、光が当たっていると被写体のディティールって出やすいんですよね。はい、で背景にはなんかちょっと暗っぽい建物が、うん、あるので、これを撮影しつつ背景には蔵がね来るようにちょっと撮影していきたいと思います。はい、私今つけているのが 16mm か 50mm の、ね、レンズになるんですけど、 16mm の広角でね撮影していきたいと思います。はい、ではこちらにピントを合わせつつ背景には蔵がねバランスよく入るように構図を決めていきたいと思います。だいたい3分割構図のあたりに葉っぱを置いて、うん、それ以外を背景にするという感じの構図で撮影してみました。はい、
でやっぱりモノクロで撮影してみると何気ない車体もこういった風に仕上げることができます。はい、じゃあ僕の方はですね、こちらの蔵とこちらの多分こっちも蔵なのかな、その前にあるカゴをですね撮っていきたいと思います。で今回ね、モノクロで撮っていくんですけれども、ちょっと、コントラストの高いクリエイティブピクチャーコントロールの、18番グラファイトというのにねしたいと思います。私もグラファイトで撮影しました。あ、本当？うん、似るね似るね、はい、で今回ですね結構日が強いのでね、そのコントラストっていうのをね活用できるかなと。でまずモノクロにすると何がいいかっていうと、こういった蔵ってこの木の、ね、質感すごくいいですよね。でただやっぱカラーで撮るとこの色とかに目が行きますよね。こっちの方がちょっと黄色みの強い木で、ちょっとこっちに行くにつれて、まあ、焦げたような感じになると。でこれモノクロにすると明るいか暗いかになってくるので、そういったのをね見極めるにもモノクロにするにはねいいですよね。はい、では、じゃあこれ撮るのかというとそうでもなくて、こっちのカゴ撮るんですけど、こちらをですねちょっと前ボケにしていきたいと思います。で僕はですね 26mm の 2.8 っていうねレンズ使うので、こちらはだいたい標準域になるんですけど、これを使って、ぼかしていきたいと思います。はい、でぼかすにはですね、この壁というかね、ここの蔵に近づいた方がねぼかしやすくなってきます。ここ前ボケになりやすいので、このこっちにねぐーっと寄っていって、カゴをねタッチして撮影していきます。はい、こんな感じです。はい、あすごいいい感じですね。はい、まあ、こんな感じでですねモノトーンにすることで、まあ、こういった明暗さに目が行くようになるのと、この明暗さを利用してさらに主題に目が行くように、ちょっと撮影を、ね、してみました。はい、そしたら私こんな感じでね撮影してみました。でこれ今光が直接当たっている状態を順光って言うんですけど、順光はこの被写体の質感ってすごく出やすくなるんですね。でなおかつ背景には蔵の雰囲気っていうのが来るように構図を決めてます。はい、はい、すごいいいツタがね、いいツタですね。はい、あります。はい、で今太陽向こう側にある状態なんですよね。はい、で太陽が向こうにあるので、こっち側って光が直接当たっている順光なんですよね。うん、順光だとやっぱり被写体の存在感が出やすくなるので、こっちからアプローチして撮影すると、まあ、存在感出ますし、はい、今度は逆に、向こう側の光なので真正面ですね、横こんな風に横から当たる光のことをサイド光って言うんですけど、サイド光だと被写体の質感だったりとか光と影を活かしながら撮影できるので、うん、こっちは逆光ですよ ね, ね。なので立つ位置によってね同じ被写体でも見え方変わるので、いろんな色とねシャッター着てみるの大事ですね。これモノクロもすごい良さそうですけど、カラーもいいかも ね, いいかもしれない。ちょっとやってみよう、やってみよう、ね、はい、じゃあちょっとカラーで撮ってみましょう。どう撮ろう、どう撮ります、どう撮りましょうね。正面がいいんじゃない、これは正面がいいね。うん、でもなんかここの濃い緑とここの浅い緑の違いが結構面白いから、ここの若い子をねメインにしながら撮るのも素敵だし、今ね火出てきたから今がチャンスだと思う。はい、じゃあ撮ってみます。光と影、こっちだと逆光ね。そうだね、うん、あとなんかこの枯葉も縦位置でねちょっと撮ってみます。そうだね、あなんかすごい置いたかのような ね, ねすごいバランスのいい、今はね、光と影とあとは色をね鮮やかに表現したいので、うん、ビビットにして撮影しました。なのでね質感がより出ますね、カラーでもね。はい、はい、あめっちゃ良さそうですね。おお、あこっちまたいいですね、スコップとかのその感じすごい、そこちょっと作品に行けそうですね。ちょっと頑張って撮ってみてください。わあすごい、あうまい、あれですね、煙突と、あ望遠うまく使ってますね。そうそうそう、あいいですね、いろんな焦点距離で撮ってみるとね全然印象変わりますね。やっぱりでもこれだけ皆さんと撮っててもね、多分皆さん見方とか切り取り方っていうのは変わってくるので、うん、それがねやっぱ写真の面白いところですよね。はい、魚市場にやってまいりました。先ほどとはガラリとね雰囲気が変わりました ね, ね
すごい雰囲気もありますし、うん、美味しそうな魚もまだねお昼前ですけどありますね。そうですね、うん、ではこのエリアを撮影していきたいと思うんですけど、ここのエリア許可を取っているそうなので、声をかけながら撮影をすれば、はい、撮影していただけるということなので、ちょっとね写真を撮るのも楽しみです。はい、じゃあちょっと回っていきましょう。はい、なめたカレー、これ石川県のカレー、なめたカレーっていうんですか。お願いします。お兄さんかっこいいっすね。お兄さんかっこいいっすね。どうですか。あ、いいですね、いいですね。今広角レンズ使ってるので、広角レンズは手前の被写体が大きく遠くの被写体が小さく映るので、このシーンでいうと手前にあるのはこちらなんですね。私もちょっと今カラーで撮ってみますね、同じように。例えばこの状態だと手前が大きく映るので、こっちがこうメインになってきますね。こういう感じでちょっと低い位置からね、撮ったり。でそうするとこうお魚を運んでる作業っていうのが見えてきたりとかして、今度奥にちょっとピント合わせをすると、今度は被写体がメインになってきたりとかするので、なので手前にある被写体が大きく映るのが広角レンズですね。なので手前をどう入れるかっていうのを考えていくと撮影がしやすいです。はい、通りすごく光ってくれなんですけど、私もそう思いました。これをうまく撮るにはどうしたらいいですか。モノクロがおすすめかなと思いました。結構暖色の光とかが反射しているので、もうあえて氷として捉えるのではなくて、ちょっとアーティスティックに表現してみると面白いと思うので、あえてちょっとモノクロの設定にしてみて、ここのね氷をアーティスティックに撮るそうです。なんかちょっとこうね光が当たってるところを撮ると、なんかこう宝石みたいな感じで表現できたりとかするので、なんかねモノクロもちょっと面白いかもですよ。あ、モノクロでね。そう、よく見ると透明の中に黒と透明の部分というかね、影の部分があると思うので、そういうのを見極めていくとね、うん、いいかと思います。そういう感じで、うん、うんうん。はい、それではここではこの市場の活気っていうのを表現するために、人をブラシながら撮影していきたいと思います、はい、今は S モードに設定をして、シャッター速度は8分の1にしながら設定して撮影してみたんですけど、そしてモノクロの設定ですね、はい、そうすると止まっている方はしっかりと止まるんですけども、動いている方だけがブレて、この市場の活気っていうのを表現することができるので、シャッター速度もね変更しながら撮影してみると面白いですね、うん。結構いい感じでね、ブレて躍動感がね出てますね。出ましたね、はい、はい、こういう風に動いてる人だけブラして、で止まってる人だけ止めてっていう感じで、結構動きのあるので、このブレを生かすことによってこの躍動感が出たりとかするので、今どうやって撮影したかというと S モードですね。8分の1っていうのがキーポイント、S モードがこれですね。 S にしましょう。 S モード TV ですね。うん、はい、でそれで8分の1に設定します。8分の1、そうですね、8分の1、はい。でそうすると動いてる車体は程よくブレてくれると思います。なので動いてる方をめがけてちょっとね撮影してみると、 この撮り方すると肖像権とかも配慮できるので、ブレてしまうと人の顔がね分かりにくくなったりとかするので、これでちょっとカメラしっかりとグリップしながら撮影してみましょうか。お母さんすごい綺麗。なんでお母さんすごい綺麗。百姓さんですかね。そうなんですね、何作ってるんですか。今ね大根植えたばっかり。あ、これからですね。これからですね。これからは今後の予定は玉ねぎ。玉ねぎ。玉ねぎは冬ですか。玉ねぎ、ニンニク。ニンニク？うん。ニンニク作らないかんから。ああ、じゃあそれかも。それかも、その元気は。そう。パワーあるよ。パワーね。はい、いきいき魚市場のちょっと外にねやってまいりました。で、ここはですね、まあ、市場の、まあ、船が多分ここついて、まあ、競りとかやるのかな、はい、倉庫があります。で、ちょうどですね、今船はもうちょっと少ないんですけれども、ちょっとこの風景自体がね素敵なので撮影していこうと思います。でこういった風景はですね、今回まあプリントっていうのが最終目標なので、写真用紙クリスピアっていうね用紙があるんですけど、まあ、それに非常にね合いそうなので、そこを生かしていくんですが、
まあ、ただ単にこの、まあ、青空と船と倉庫とっても、まあ、それなりの写真にしかならないので、もう少しね工夫していきたいと思います。で、何していくかっていうと、ちょうどですね今朝少し雨が降ったので、こちらに、こういったね水たまりがあります。で、水たまりを見ればですね、やっぱり写真撮る人はリフレクションっていうのがね浮かぶと思います。なのでちょっとリフレクションを生かしながら、この船と倉庫と空をね、入れていこうと思います。はい、ではですね、まあ、液晶が動く方はですね液晶をこう動かしていただいて、できるだけローポジション、低い位置にしていきます。はい、こんな感じで、あとは、船の位置とかですね倉庫の位置を見ながら、このリフレクションの感じを、調整して、撮影をねしていただくといいかと思います。で、リフレクションね、今回、まあ、写真用紙クリスピアにね鮮やかにねプリントしたいので、まあ、おすすめはスタンダードとか、あと、まあ、仕上がり設定ですね、スタンダードとか、風景っていうのはおすすめです。で、僕はですね、このカメラにはちょっと特殊な仕上がりがあって、クリエイティブピクチャーコントロールっていうのがあって、それの、デニムっていうのを使って少しだけ、おしゃれな、ね、色感 にして撮影をねしていこうと思います。はい、ではね撮影したいと思います。はい、じゃこれぐらいの高さで船入れて、はい、 OK、 はい、ではですねこんな感じで撮影ができましたので、後ほどプリントしてみたいと思います。はい、ということでプリント会場にやってきました。今回はすごい豪華です。なんと2種類のプリンターを4台ずつご用意いただいてるんですね。はい、まずこちらにあるのが私たちもね使っているんですけれども、顔料インクをね搭載している使用することができる、プリンターになるんですけれども、はい、エプソンの SCPX-1V というねプリンターになります。はい、こちらね、はい、A3 までね、A3 伸びまでね A3 伸びまでいけますね。はい、はい、でこちらのやっぱり魅力としては顔料インクを搭載しているので、よりこだわってプリントをしたいという方に、ね、すごくおすすめのプリンターになります。そうですね、もう写真展なんかにバリバリ使えるモデルですね。はい、なのでこっちの、ね、プリンターをより楽しんでいただくために、さまざまな用紙もご用意しています。はい、そしてこっちに並んでいる、4つがですね同じタイプになるんですけども、はい、こちらが、エコタンク方式の、プリンターになります。はい、はい、EWM873T というね機種になるんですけども、はい、あちらのプリンターとの大きな違いはインクの種類なんですね。で、こちらは染料インクをね使用するプリンターになっております。はい、はい、でこのプリンターの魅力としては、まずはですねこんな風にねインクがあるんですけども、ボトルでここに注入するんですけども、大容量ねインクが入るっていう点と、はい、あとはコスパがいいんですよね。なのでたくさんプリントをしたいという方にはすごくおすすめのプリンターになります。クオリティも高いですしね。はい、そうですね、まあ、こういったこれスキャンもできてねコピーもできてっていうお家でもね使いやすい大きさサイズ感になっているんですけども、こういった複合式タイプのプリンターは何がね写真するときにおすすめかというと、グレーのインクを搭載していることが大事なんですね。はい、でこちらの M873T はグレーのインク搭載してますので、写真もね美しくプリントすることができます。はい、で今回はですねこちらの2機種を使いながら作品を作っていきたいと思います。はい、ということで皆さん撮影お疲れ様でした。お疲れ様でした。はい、はい、今からプリントの方をしていきたいと思うんですけども、その前にちょっと私たちのねプリントを見ていただきながら、プリントをすると写真が上手くなるとかって言われたりするんですけど、はい、そのなぜかっていうのをねちょっと、ね、ちょっと紐解いていきたいと思います。話していきたいと思います。はい、じゃあまずはねこんなものを用意しました。はい、これはですね、うん、実は先日まで僕自分のお店で写真展やってたんですけど、このルート66を、取り歩いて、うん、それを、まあ、写真展にして皆さんにこう見てもらうっていうのをやってるんですけど、これルート66を去年からずっと回っていて撮ってる写真なんですけど、その時に、まあ、これフィルムで撮るプロジェクトなので一回デジタルにしてプリントしてます。でやっぱりセレクトっていうのをやっていくじゃないですか。うんうんうん、でアラーセレクトっていうのはもうフィルム上でやって、まあ、皆さんだとデジタルだと、まあ、例えば現像ソフトとかセレクトの、まあ、例えばビューアーソフトっていうのでやっていくと思うんですけど、まあ、それに近いことをやっていきます。で最終的に悩んだカットとかはやっぱりもうプリントしないと選べなくて、やっぱりこうやって物理的な形になるとやっぱり
選びやすくなるんですね。で、あの画面だと気づいてない、要は横並びにしたりとかっていうのができないじゃないですか。やっぱりちょっと似てるカットとかがあると、あ、どっちにしようかなとかって気づけるんですけど、画像だけで選んでると実は同じようなカットを選んでたりして、後で最後全部プリントしてあれ似てるってなっちゃうこともあるので、ある程度のところでちょっとあの小さいプリントでいいので、バーッとねプリントしてやっておくとね、すごくいいです、うん。ではい、こういうふうに、洗い選びするときとか、あとは普段自分が撮影している写真でこの写真好きだっていうものをプリントアウトを日頃からしていくと、自分はいつもこういう写真を撮ってるんだっていう、なんですかね、傾向を知ることができるんですよね。なので、あ、こういう被写体が自分好きだから、じゃあここにもこれがあるから撮ってみようっていうきっかけになったりとかするので、そう、普段は私たちは 2L サイズにプリントすることが多いですね。そうですね、はい、L 版だと小さいので、 2L だとしっかりと被写体を 見せつつも、あの確認しながらも、あの見えますからね、色もちゃんと確認ができるので、はい、よかったらねちょっと置いてきますよ、少し見てください。自分の構図の傾向とかが分かるようになります、うん、結構似たもの好きなんだなっていう、これ見てください これ違う場所なんですけど同じもの撮ってるんですよね。わかんで、構図もやっぱり三分割構図に結構こういうの自分が好きなんだろうなっていうのが結構見えてくるので、プリントすることで改めてあの画像で見るよりも明らかに写真を見る時間が長くなるっていうのが、まあ、プリントなんですよね。だからこそ気づけるものっていうのがあって、すごくねこれあの面白いです。やっていくと自分の傾向とかですね、っていうのが見えてくるっていうのが一つですね。あとはあの大きな、あのこういう床とかでもいいので、わーっと並べるんですよね。で、あの並べていただいて、で、実際に写真集って見開きでこういうふうに表現していかなきゃいけないので、この写真とこの写真が合うなとかっていう風にピックアップしていく作業をするんですね。組にしていくっていう作業は実はプリントするとめちゃくちゃ早いです、うん。実際画像でこう行ったり来たりして見てると、やっぱりずっと見てるわけじゃないのでちょっと迷ったりするんですけど、こう並べた瞬間にすぐに選べるようになるので、絶対最終的にやっぱ物理的にプリントした方がいいかなっていうのが、やっぱりそこが一つセレクトもうまくなるっていう点では言えるかなというところ、うん、はい。でこれはマット紙っていう、あの光らない紙を使っていて、あの紙の種類ってね、この後ちょっと触れていくんですけれども、これなぜマット紙を選んでるかっていうと、光沢紙だとやっぱりたくさん触っていくとやっぱり指紋がついてしまったりとかしてしまうので、半光沢とか、あとはマット紙っていうのにプリントして、もうラフにね、あの触って並べたりとかっていう風にするようにしています。でこの、プリントに関してはこれから皆さんに使っていただくこの EWM873T っていうこの、 あのエコタンクをね、あのエコタンク方式のね、はい、あのプリンターをで使って撮影してます、プリントしてます。めちゃくちゃ吸ってもインクほとんど減らないので、うん、もうすごいコスパがいいんですよ、はい、なので、で最後プリントは、うん、あの作品はあのこちらにあるあの SCPX1V っていうのでプリントしてるんですけど、なのでプリンターも使い分けながらですね、こんな感じでセレクトしたりしてます。はい、じゃあ次行ってみましょうか、はい、次がこちらにね、同じ写真が3つずつ並んでいるんですけど、これはなぜかというと紙の違いでプリントしてあります、はいはい、まずはこちらが光沢紙、半光沢紙、マット紙っていうふうになっているんですけど、同じ写真でもやっぱり光沢、半光沢、マット紙にプリントした時に、あの見え方の印象って変わるんですよね。でこれはあの田園風景をあのプリントしてみたんですけれども、例えばこれ光沢紙ですね、はい、光沢紙で、プリントしていただくと輝きが生まれるので、まあ、この光の美しさだったりとか、あとはこの透明感っていうのをしっかりと引き出すことができますね、うん、なんか空気感みたいなね、うん、はい、艶やかな感じですね、はい。そしてこちら半光沢、小路さん結構半光沢使うことね、そう、僕ね半光沢すごい多いですけど、うん、結構ねこういい意味この中間なので、マット紙との、うん、ちょうどテカッとしてくれるので、うん、艶やかさも出つつちょっと抑えた感じに、ね、なりますよね。そうですね、はい、なのでこれであのプリントしていただくと少しこう落ち着いた印象の、ね、うん、写真表現というのを楽しむことができますね、はい。で最後こちらがマット紙、これ見ていただくと、ね、全然光らないですね、はい。でこれはあの全く光らないので、光に、ね、左右されずに写真を素直に見ることもできますし、あとは、まあ、光らない分こういったテクスチャーだったりとか、そういったところに目が、ね、あの行く写真に仕上げられるんじゃないかなと思います、
なのでこの、まあ、紙によってね全然印象が変わるっていうのはちょっと分かっていただけるかなっていうところですね、はい、で同じようにモノクロでもこれプリントしてるんですけれども、これモノクロで見ていただきたいのがこの光るとかではなくて、はい、今度はね紙の色なんですね、はい、でこちらがですねクリスピアっていう紙ね、これこの後皆さんにも吸っていただこうかなと思うんですけど、この紙結構いいんですよね、本当にきらめきしっかりと表現してくれますし白色度が高いんですね、白色度が高いので本当純粋な白なのでモノクロだったりとか本当素直にプリントすることができます。でこちらが絹目調という紙なんですけど少し青白いんですね。でモノクロ写真はこの紙の色で印象がだいぶ変わります。青白いのとでベルベットファインアートペーパーというマット紙なんですけど、はい、ちょっと ね、 ですね、うん、温かみがありますね。なのでこういうふうに好みに合わせて紙の色で表現が変わっていきます。ではちょっとね皆さんに聞きたいと思います。この写真においてどっちが好きかなで、これ皆さんちょっと説明してもらっていい？はい、まずこちらねプリントサイズで言うと A3 伸びかな、これは、うん、はい、A3 伸びって結構大きい、大きくするとねもうほんとディテールまで見えてくるのでより印象がね細かなところまでね向いていきます、うん、はい、でこちらがですねこちら写真用紙のクリスピアですね、うん、そしてこちらがベルベットファインアートペーパーです、うん、はい、サイズは同じですし同じプリンターでやってるんですけど、どっちが好みですかね。こっちがマット紙で、はい、こっちが光沢紙ですね、はい、ね、じゃあマット紙が好きだという方を、はい、1名、2名、はい、2名、そしてじゃあ光沢紙が好きだという方、はい、あ、はい、多いですね。じゃあちなみにマット紙が好きな理由って何かありますか？色の落ち着きとか、あ、逆にね、うん、そうですね、うん、こっちはなんかどっちかというときらめきとか、まあ、夜景なのできらめき感がすごい出てると思うんですけど、うんうん、そう、ちょっと落ち着きがあって見やすい、眩しくないですよね、はい、多分そういった印象かなと思います。なんか多分こっちの写真だとここに立っている男性に目が行きやすくなりますよね、うん、で、光沢紙だとやっぱりこう、はい、 光が輝くので、はい、背景の建物に目が行くお写真になると思うんですよね。なので紙の選び方によってこれだけ写真の雰囲気変わるんですよね。そうなんですよ、だからどこに目を向けてほしいかで、うん、選ぶと面白いと思います。はい、で次にちょっと私の方も見てみたいと思うんですけども、私もこれ同じシーンを紙違いでね、やっぱりこれもクリスピア、はい、でこれベルベットファインアートペーパー、はい、あ、ごめんなさい、これ極紙という、ね、紙になるんですけども、ね、こっち半光沢でこっち光沢なんですけども、紙の色全然違いますよね。こっちは白色度が高いので素直な表現で、これは結構黄色い紙を使っているのでセピアまではいかないんですけど、ちょっと温かみがありますよね、うん、どっちが好きですか？これも好みあると思います。こっちが好きだという方、はい、3名ですね、はい、じゃあこっちが好きだという方、あ、なるほど、4名ですね、はい、ちなみにこっちに手を挙げた方は理由は何ですか？黒が締まって見える、確かに、確かに、うん、なので黒が締まって見えるので、このおじさんのひげの質感とか背景にね目が行く一枚になりますよね。こっちが好きだという方はもう一回手を挙げてもらっていいですか？はい、理由は何ですか？せっかくなので歴史を感じる、あ、歴史を感じる、確かにちょっと温かみが追加されると温かみが出ますよね。そうなんですよね、うん、だからなんかこの風景に合ってますよね、うん、なんかね雰囲気もね、いかがですか？はい、なんかおじいさん人生、おお、深いとこ行きましたね。おじいさんの人生を感じられる、うん、なので1枚の写真で何を伝えたいのかっていうので選んでいく、まあ、紙沼なんて言ってりしますけど、はい、そうですね、紙はね本当にね奥深いんですよ、はい、では最後にもう一個見ていただくと、はい、プリントが楽しくなってくると最後はね額装をして自分の部屋で楽しんだりとかができると思うんですけど、これが今ブックマットっていうのに挟まってます。こういうのね、はい、マットに挟まっているんですけど、こういう状態で写真を、はい、展示したりとか、そうですね、お部屋で楽しむことができます。ブックマットにしとくと何度も使えたりして結構便利なんですよね、うん、量販店とかにも売ってたりしますね、はい、こういうしっかりとしたものではないんですけど、はい、簡易的なもの売ってたりします。でこれが A3 伸びっていうサイズになるんですけど、まあ、2L を入れるようなものもあったりするので、ぜひ皆さんも試してみてください。でこれは青とモノクロにするとスタイリッシュな印象になりますし、
で黒にすると写真が締まりますよね、締まりますね、はい、なのでかっこいい雰囲気に表現することができますし、あとは一枚の中に組写真としてね表現することもできます。おしゃれですよ、はい、こうやって写真2枚ね、あのレイアウトして A4 ですか ね、 中 身、 ね、そう中身は A4 ですね、はい、これはハワイの思い出をこんな風にやってみました、うん、はい、あとは余白をたっぷりと使用しながらあの入れてあげると余韻が生まれたりとかするので、うん、まあ、プリントをした後にじゃ写真をどう楽しむかっていうところもね、もしよかったら今後やってみていただければと思います、はいはい、ということでね、はい、たくさんお店を広げましたけれども、広げましたね、これちょっとねゆっくりと、はい、このままにしておきますので、ゆっくりとねあと後で見てみてください、はいはい、では早速皆さんの写真をプリントしていきたいと思います、 じゃあある程度選べたところで、こちらはパソコンいらずにプリントができるんですけれども、プリンターのこちらですね、電源ボタンの下の部分がパカッと開くようになっています。パカッと開くようになっていて、 SD カードを、ね、入れる場所があるんですね。すごい透明感がやっぱりカラーだ、うん、カラーだとね空の質感だったりとか、ここの水の部分すごい綺麗ですよね。これ GR の、うん、すごいこう白黒はっきりするやつ、ね、うん、なんかめちゃめちゃ、うん、はっきり出る、はっきり出ますね、いいねこれモデル全然気づかない、どうでした、あ、すごい全然違いますね、これいきますか、はい、はい、はい、ということで皆さんいかがですか、すごいですね、素晴らしい、めっちゃすごいですね、やっぱり同じ場所で皆さん撮られて同じ時間に撮ったものですけど、こんなにも違いますしね、あとプリント同じものねされてる方もいますけど、うん、プリンターが違ったり用紙が違っても全然違いますね、はい、最初はね、はい、あのクリスピアっていう、うん、あのエプソンの純正紙に出していただいたんですけど、はい、今度はあのこういったアートペーパーを使ってね違いを楽しんでもらったんですけど、うん、いかがですかね、この写真のこれが好きみたいなのになったら、ちょっと皆さん意見いかがですか、どれもいい、どれもいいよなじゃあはい、この写真はあのメタリックパールっていうので、ね、うん、吸ったんですけど、この質感、ね、すごい木の質感が出てますよね、もうそれによってちょっと立体感とか、ね、うん、ディテールもすごいよくできてますよね、うん、すごいなんかこう、うん、春越しの奥の人の立体感と、あと、うん、奥行き感っていうのがすごいですよね、うん、やっぱモノクロも結構皆さん今回撮ってましたけど、うん、やっぱモノクロは本当紙とかプリンターによって左右されるので、うんうんうん、そういったところでの好みっていうのがね、うん、見えてくるんじゃないかなっていうのは思いますね。小谷さんはどうね。そうですね、うん、この辺とかすごいうまく出てますよね、すごいかっこいいじゃないですか、これ僕らだ、うん、私らだ、ね、これはあのハーネミュールのフォトラグっていう紙ですね、うん、そうですね、フォトラグ、こちらは、シルバーラベル、うん、また同じモノクロの設定でもね、うん、こんなに印象がね変わってきますよね、うんうん、はい、すごいですね、結構なんかもうこのまんま写真展ができちゃうぐらい、うん、あのクオリティの高い作品が ね、 がね、 ありましたね、あの集まってますよね、うん、いや素晴らしいですね、うん、やっぱり視点の面白さと、あとはまあプリントするとね、やっぱり作品力がさらに増していきますからね、あとこの3つの比較すごい好き、うん、ね、印象が ね、 ね、同じ青空でも出方が全然変わりますからね、ちなみになんですが皆さんはこの3つの中だとどれが好きですか、ちょっと見てみましょう、その3つ、はい、3つ一斉の背で指差しますか、うん、おい難しいな触ってみてもいいですし、これ和紙で、これはクリスピア、でこれがハーネミューレですね、フォトラグですね、でいきます、 OK ですか、いっせーので、これかな、あ、割れた、面白い、クリスピアかな、トーンが、え、じゃあ、うん、クリスピアに手を挙げた方、はい、はい、いかがですか、なんか可愛いなっていう、あー、うん、確かになんか、うん、トーンが少しも鮮やかさが落ち着いてるので、うん、あとは縁の入り方で印象変わるんですね、うん、あ、それはあるかもね、うん、じゃあそっか、和紙に手を挙げた方は、これ
はい、じゃあいかがですか。じゃあ先どうぞ。落ち着いた感じ、アスレチック、うんうん、ああそうですよ、確かにノスタルジーな感じもしますしね、うんうん、あの絵みたいなのが、うん、すごい、うん、いい感じ、なんか夏の思い出かな、うん、あですよね。ちょっとこれだけ年代を感じさせるような仕上がりですよね。じゃあこれ手挙げた方は、はい、はい、じゃいかがですか。青色がなんか鮮やかな、うんうんうん、っていうかちょっと青、こっちは濃い、うん、濃いちょっとグリーンでもないけど、うん、濃い青で、こっちはもう少し青っぽい青、うん、そうですね、うん、夏っぽい青ですよね、うんうん、はい、いかがですか。なんか波の感じが結構細かくて出て、うん、今日の風の強かった感じ、うん、はい、あいい着眼ですね、面白いですね、うん、っていう風に紙ってね、やっぱり正解がないんですよね、うんうん、ないんですよ。もう一つ聞いてみたいな、それこれですか。はい、好きですね、私もその写真すごい好きです。はい、ちょっとこれがクリスピア、はい、クリスピアと、でこれがあの伊勢橋ですね。伊勢橋のザラザラの方にプリントしてますね。なのでこの質感が、うん、あ確かにね、すりガラスの質感が出ますし、こっちは光沢なので、ね、反射の感じがすごい出ますね。うん、ガラスの質感出ますね、はい、これもじゃあいきますか。こっちかな、悩むな、うん、せーの、こっちかな。あー、割れた。なんかこっちとこっちで割れました、ね、なんかまあガラス感が出てるかな、うん、こっち手挙げた方、他に何か意見をお願いします。ガラスっぽさがね、透明感とね、はい、こっちはノスタルジーな感じです、うんうん、こっちは、うん、古きよ、うん、昭和の初期の昔の、うん、確かに確かに、なんかあの経年劣化してなんかこうプリントが色あせたような質感がありますよね、はい、いや面白いですね、いや面白いですね、はい、せーの、プリントどうでした。なんか面白い隙間があったんで、ちょうどよく飛ばして、ちょうど歩いていただいてありがとうございます。全然気づきませんでした。で、盗撮されてる。あの髪もすごくあのこのモノクロのトーンに合った髪があったので、すごくいい感じに仕上がったと思います。全然違いますね、うん、なんか、うん、違いますね、うん、こっちの方がすごくいい感じに、なのか記念撮影っぽくはなってるんですけど、いろいろブレたのも撮って、ブレてないのも撮った上で、うんうん、なんかちょっと、ね、笑顔がいいなと思って、うんうん、こちらを選びました。ただまあなんかいい味出している方と、うん、波長が合ってるなっていうのは見てて面白かった。でもなんかディスプレイ見た時とそのプリントの感じでなんか印象とか変わったんですか。そうですね、私モノクロ今日いろいろと設定を頭から変えて撮って、いつもだと後であのいじるというかそういうことが多いんですけど、最初から設定ありきで撮ってたの本当楽しくって、あの出て撮ったらすぐその画像が見れるっていうのがすっごいもうなんか単純に楽しかったです。表現の幅がね、広がりましたね。小学生だった、ね、そうだ、ね、ずっと小学生。せーの、はい、おー、あ、素敵、いいですね、かわいい。どうぞ。今日モノクロの写真初めてチャレンジしてみたんですけど、この質感の違い、このすりガラスとこのガラスの反射の感じとかの質感の違いが楽しめて、またモノクロでもいろいろ撮ってみようかなって思いました。はい、私もモノクロ写真って撮ったことなかったんですけど、まあ初めて撮ってみて、なんかもともとカラーの色ってあんまセンスがなくて綺麗に撮れないんですけど、まあ、白黒だと光と影とかなんかそういうのがよく出せるなっていうふうに思って撮ってて、でなおかつプリントしてみると全然そのプリントの用紙によって違ってくるので、まあ、そういうのも初めて分かったなと思って、ちょっと勉強したような気になってます。のど黒が白黒っておっしゃってて、その通りですよね。おっしゃってました。小室さんに撮りながらなんか
広角だと手前が大きく見えるのでこう撮るといいよって教えてもらったやり方をそのまま試して撮れました。ありがとうございました。そうです。今回モノクロもプリントも初めてでどれもこれもなんかすごく勉強になって、で皆さんと一緒に撮影も回ってたらとても楽しくて、あといろいろ設定とか教えてもらってとっても勉強になりました。今日はありがとうございました。ありがとうございました。はい、はい、無事にイベント終わりました。はい、すごい楽しかった ね皆さんすごいいい写真撮られてて短時間でしたけどあんだけのいい作品が、ね、出てきてるっていうのはね、さすがですね。そうですね、はい、今回は2種類の、ね、プリンターを試していただきましたけどすごいたくさんプリントしていただいて、うん、紙の良さなんかもね、うん、味わっていただいたんじゃないかなと思います。そうですね、やっぱり紙に変わるだけで写真がガラッと変わるので皆さん、ね、驚いてましたし、うん、ちょっとこれはねやった甲斐がねありましたね。そうですね、はい、なので皆さんにねぜひ上沼にねハマっていただきたいですね。思います。はい、はい、で僕らはですね先ほど撮った、写真をですね、ちょっと自宅に戻ってゆっくりね仕上げていきたいと思います。はい、楽しみですね。私たちもね、はい、撮った写真まだ見返してないからね。そうなんですよね、うん、はい、では戻りたいと思います。はい、はい、ということで金沢から戻ってまいりました。はい、戻ってまいりました。今回は金沢写真部の方に案内していただいて、まあ、様々な、ね、いい写真を、ね、撮ることができましたですね、はい、1日っていう短い時間だったんですけど本当にいろんなロケーションがあるのでまだまだ撮り足りてない感じはありますね。はい、ではね、今回僕らがどんな写真を、ね、撮ったかまずはご覧ください。どうぞ。はい、いかがだったでしょうか。今見ていただいた作品の中から2点ずつ、プリントを、ね、してみました。はい、という感じでね、いい感じに仕上がりました、うん、で今回はこちらにあるプリンター SCPX-1V という顔料インクのね、はい、プリンターを使用して仕上げています。はい、ではね、まず僕の方からどの作品をねプリントしたかお見せしたいと思います。はい、まずはね、動画の中でもねご紹介した、この壁をうまく使ってこのカゴをですねモノクロで撮るっていうねところがあったと思うんですけどそこで撮影した1枚になります。はい、でこちらの作品はいろいろ紙迷ったんですけど最終的にはハーネミュー列車の、フォトラグというですね僕も結構写真展とかで使う用紙にプリントをしています。はい、はい、すごくねモノクロのトーンもね豊かで美しくねプリントできました。はい、でもう一つは、こちらシールっていうねメーカーのテクスチャードマットコットンというねちょっとねテクスチャーのある凹凸のある、コットンペーパーに、後半でねご紹介した市場の近くで撮影した水たまりとに反射する風景と船のね、写真をプリントしてみました。はい、はい、色もねすごい綺麗にね、うんうん、出てますしすごくねお気に入りの1枚になりました。はい、はい、私はこちらですね一番最初ねご紹介したシーンのやつですね、うん、葉っぱにピント合わせて背景の建物をぼかして撮影しているんですけど黒の締まりをしっかりと表現したいなと思ったので笑板調の紙を使用しています。こちらがピクトリコの、シルバーラベルという紙になるんですね。でそれによってハイライトをしっかりと引き立てて黒がねグッと締まるそんな写真に仕上げることができました。はい、そしてこちらですね
こちらは市場の、ね、最後のところで撮影した写真になるんですけど、写り込みがとても綺麗だったので、それを幻想的に表現したいなというふうに思ったので和紙を選んでいます。伊勢和紙の、平織目という用紙を選んでいます。でこれ両面プリントできるような紙になっているんですけれども、ツルツルとした面を選んでいるので、和紙ながらもね少しこうテカリがあって、それがこの反射の雰囲気とすごくマッチしています。この2枚をね私は選んでいます。はい、というようにですね、僕らはこの作品をプリントしてみました。はい、という感じで今回はこんな風にさまざまな用紙を使用しながらですね、はい、作品作りを行ってみました。本当にねこの用紙が変わるだけで写真の印象っていうのもね変わりますので、うん、ぜひねこだわってもらいたいなと思います。はい、結構ねガラリとね、はい、やっぱり変わりましたね。そうですね、はい、こんな風にアートペーパーを使用するときは EMX ファイルというのを使用するようにしているんですね。はい、でこの EMX ファイルを使うことで、まあ、エプソンメディアインストーラーを介してこの例えば、まあ、SCPX-1V とかにですねこの EMX ファイルを登録することで本当にクオリティの高い、プリントが、ね、可能になっています。はい、でこの EMX ファイルなんですけれども、それぞれ の, 用紙メーカーさんからダウンロードすることができるようになっているんですね。はい、でそのダウンロードの仕方だったり登録方法は過去に、ね、上田家の動画でもたくさんアップしてますので、ぜひそちらを参考にしていただければと思います。はい、という感じで今回は2枚の作品を仕上げてみたんですけれども、はい、参加いただいた金沢写真部の皆さんの作品もご覧になっていただければと思います。はい、では最後に見ていただきましょう。どうぞ。こちらの作品はシールのメタリックパールというのを使用しています。はい、このメタリックパールの、ね、反射感がこの窓ガラスに反射する世界とマッチしてますね。そうですね、あとはこのすりガラスの質感なんかもしっかりと表現することができてますね。はい、こちらはエプソン純正紙写真用紙クリスピア高光沢紙を使っています。光沢紙を使用することによって空の抜け感もしっかりと表現できますし、鳥のこの目線の鋭さもね表現できてますね。こちらの作品もシールのメタリックパールを使用しています。魚の鱗の輝きだったり目の生き生きとしたね雰囲気っていうのが伝わります。そうですね、メタリックな質感を楽しめる用紙になっているので質感がねしっかりと出てますよね。はい、こちらの作品もエプソン写真用紙クリスピア高光沢を使っています。はい、市場で出会った方とのねワンシーンを切り取っていただきましたけれども、モノクロで仕上げてるということもありまして、クリスピアはね結構黒の締まりもいい用紙になりますので、質感もねしっかりと表現することができていますね。こちらはハーネミューレのホトラグという紙を使用しています。はい、マット紙ですごく落ち着いた印象になってますけれども、まあホトラグ空の色だったり緑の色だったりねしっかりとね出ていますね。こちらの用紙はピクトリコのシルバーラベルプラスになります。はい、隙間から見えるワンシーンを切り取った1枚なんですけど、すごくねおしゃれですよね。このバラ板調の用紙とすごくねマッチしてるように思います。最後にこちらはエプソン純正紙写真用紙クリスピア高光沢を使用しています。はい、鮮魚店のねお兄さんが働く姿を結構ね迫力ある感じに撮影をされていると思います。また用紙とのね相性も抜群で、ちょっと艶やかな感じだったり光の雰囲気っていうのがね表現できてるかなと思います。はい、いかがだったでしょうか。金沢写真部の皆さんの作品も素敵でしたね。はい、やっぱり用紙を知ることで作品にね合った紙ってどんなのかっていうのをね悩みながらね選んでいただいたんですけれども、うんうん、結果ねすごくいい写真にね仕上がってたんじゃないかなと思います。はい、特に今回はプリントが初めてっていう方だったりとか、はい、今までは光沢紙しか試したことがないっていう方もいらっしゃったので、まあ、マット紙だったり半光沢だったりとかいろんな紙を用意していったので感動した方がすごく多かったように思います。そうですね、やっぱり紙を知ってこそねまた写真が変わるっていうのをね、うん、まあ、実感していただいたんじゃないかなと思います。はい、ぜひ皆さんも写真に合わせてどんな紙がいいのかなっていうふうに悩んでみていただければと思います。はい、ではこれで今回の動画の方は終わりたいと思います。ご視聴いただきまして誠にありがとうございます。